すいません、遅くなりました。行ってきます。
ます。乾杯。よろしくお願いします。つけますよね。オッケー。冷えてますね。美味しい。こんな冷えてるの初めての気がする。
中で根性がひん曲がってます。そうすると火がつきやすくなるから、これをやってほしい。この木くずも全部使うからさ。お願いします。飲みたくてしょうがない。福野でーす。乾杯。まずは乾杯の練習。みんなが来る前に飲み終わって、次が一杯目のような顔して。これはいいな。あ、そうだ。病み上がり一発目。それは美味しいよね。最初の一発目なの。ああ、それは格別ですよね。しかもこの風呂上がりだったら。うまい。もう時間こもってるな。お願いします。2回目のうまい。いや、欲しい。ご結婚ではお祝いの、はい、じゃあ返させて。いつさん、今日もご結婚おめでとうございます。お幸せに。じゃあ乾杯。おめでとうございます。おめでとうございます。冷やかし倒さない。そう。俺がやりたくて。俺だったら即終わって。冷やかしそしたらもう最高だよね。あれを一つ食べただけでカロリーめっちゃ取ったみたいな。だから悪魔らしいんだよね。めっちゃ熟成されてるっていうか、いろんなエキスが全部詰まった。なんだよ、なんか喋ってますよ。あれ日本酒もいいんじゃない。日本酒飲みたい人。私を天国に連れてって。ちょっと熱いかもね。手袋、グローブありますよ。グローブ出したいんですよ。そうするとここに入れられるんです。いや、なかなかね、アヒージョにチーズは使えるね。これはいいんじゃない？いいですね。女子何でもいいですよ。チーズ垂らしてれば何でも映えるっていう。マッシュルームがいいですね、これね。あ、マッシュルーム入ってるんですか。マッシュルームとエビです。エビ。マッシュルームしか見えないです。これエビです。エビ。マッシエビ。ュルームかと思った。マッシュルームって両入ってる。あ、傘向き変わった。これは氷お願いします。